なんかね、多分ね、なんかね、何をね、今日やらなきゃならないことはね、あるから、憂い鬱やいなや、の。それがおい、知ってんの。出かけるのがね、寒い中行くのも嫌だな、嫌だ香川と白菜の決別についてどう思いますか？俺ね、ちょっと待って、ボリューム少し読んでるよ、小さくすんね。その件に関してね、俺が偉そうなことね、言ってもしょうがないんだけど、ね。ああ、聞きたいっていうか、あのね、俺ね、まあ、なんで、その、離れるのかとか、そういうのは、まさか決別するとは思ってなかったな。見てないけど。俺もあんま見てないんだけ体の上にど、白菜の家に乗り込むらしい。でかい本だよ。台本だとしてお前も、ら笑えるよな。台本だとしても、例えば台本ね、じゃないよ。台本白だよ。菜っていう人が、香川のこと応援してきてたわけでしょ？少なくとも。おじちゃん、それから何とか言われてない金銭っ的て。に。まあ、金銭的だけじゃなくてさ、なんか多分、放送外では相談したりとかさ、乗り込むの？ね。それから笑う。何とか言われてない。多分いろんな相談にも乗ってもらったと思うのよ。だってか、白菜っていう人はほら、会社の経営者だから、香川みたいな、ただのクソニートと違ってさ、何事かの分別もあるだろうし、それ一応はから同な、じ台本確定よ。白菜からは社会生何活とをか送っ言てるわわれけてだなからいよ。さ。笑わない。で、俺が思ったのは、俺ね、香川ってやっぱあれね、ガキなんだと思う。やっぱね、一緒なんにかいしるてのもに、らってるのに、音信不通。すごい横柄じゃん。態度が。あの人ね、多分ね、人に感謝するとかそういうのないと思うんだよ。香川に聞いてるみたいだな。確かに、それは俺はそさ、れは少なくと問も題だよ。さ、そうやってもらった人に対してはさ、いつもすいませんとかさ、ね。俺なるんだけど、あいつ違うもおはようございます。紅生姜、ん。可愛げがないんだよ、やっぱ。白菜の香川う県ん。内は子供って言ってたな。ですね。可愛げはないよ、あの人。全く可愛げがない。入れずに見ればわかる。うん。香川、典型的なオタク引きこもり軍隊よね。丸い丸、香川はエシカル持ってたね。俺、そう思うよ。礼儀は大事。でも、礼儀というおか、かやっしぱい。ね、人間ね、香川可は愛げがねえやつはダメ。典型的だけど、逃げたみたい。